こんばんは、平井宏明です。今回はですね、腰を切れって言われたことありませんかね。腰の切り方だったり、体を回すとか、いろいろこの腰を切るニュアンスの動作って習ったりとかしてる方結構いらっしゃると思うんですけど、僕もレッスンですごい腰を切る方多いなっていう印象はあります。ちなみに僕は腰を切れって習ったこともないですし、腰を切ろうと思ったこともないです。一回も。絶対変な球出るからなんですけどそう、それで今現在腰を切られてる方は切っていただいて結構ですし、そのまま継続していただいていいんですけども、切ろうかなと思ってる方や、今切ってなくて今後切ってくださいって言われる方、言われそうな方は切らないでください。絶対切らないことをお勧めします。その理由ちょっとやりましょうか。平井宏明のワンラップゴルフ。打ちますね。これ腰を切る切らないって、腰を切るっていう、要はこういうことじゃないですか。でこれでインパクトの形を作ってみて、当たりそうか当たりそうじゃないかの判断もこれできると思うんですよ。ちょっと今やってみましょう。それでアドレスをしてから腰だけ45度に切ってみてください。これで当たるイメージが湧くかどうかなんですよ。僕はアドレスを取ったこの形の方が当たるイメージが強いです。なんでこのまんま打った方が全然まっすぐ行くんですよ。それはインパクトの時にフェースを正面向いてた方がまっすぐに戻しやすいので、そうやって打ってるだけなんで、切らないのがいい、切るのがいいでやってはないんですよ。ただ腰を切った時っていうのは、もちろんクラブが遅れるんで、その遅れを取り戻すことができてなかったら切り損です。本当に切ったら切った分ミスの度合いが大きくなると思ってください。だから逆を言えば、切ったら切った分クラブを早く素早く戻してあげないと、クラブが体の正面にないんですね。切ったら切った分ここにクラブを戻していかないと、常にクラブが正面にないとミスショットが出ちゃうので、そこはやっぱりどれぐらいのスピードで腰を切ってるかにもよりますし、切る度合いにもよると思うんですよ。相当こうやって切るんだったら、相当クラブを早く振らないと正面に追いつかないので、クラブが遅れてしまうんですね。シャフトが長くなる、ドライバーとかになってくると右に行く度合いがもちろん増すので、それは怖いんですよ。なんで腰を切るっていうのは怖いことなので、前も動画で言ってましたけども、これが切るって思ってる方ももちろんいるんですよ。ただこれも腰を切るんですよ。要はスピードの違いですよね。ゆっくり回してたって腰は切れてるんで、そんなにこれをガンって切る、早く動かすのが腰を切るだけではないので、ゆっくりでもいいから動き続けてればいいと思うんですよ。そう、だから急激なスピードを加えないことがポイントになるんですね。でこのそもそも動画を撮るきっかけとなったのが、僕ちょっと朝 SNS を見てた時に素振りをしてる方がいて、こうやって振ってる人がいたんですよ。当たらないでしょうねって思ったんですよ。それがきっかけで動画撮ってるんですけども、ダウンスイングで腰からこうやって切っちゃったら、腕ってこうやって置きっぱなしになりやすいんですよ。もうこの置きっぱなしになった時点でもちろん遅れてます。でその遅れを取り戻す作業をどうするかなんですよ。僕の場合は右手を使ってクラブをいち早くボールにこうやって戻す作業を何よりも優先的にやるんですよ。もちろんそれは腰を切ってる、ゆっくりでもいいからこうやって切ってるんで、ちょっとでも進んだらもちろんクラブを戻してあげないと間に合わないんで、構えてこうやってもういち早くクラブを戻してこうやって打ってるんですよ。そうじゃないと戻ってこないからっていう理由なんですよね。だからあれだけ早く素早く腰を切ってなくても、上は素早く戻さないとクラブっていうのは戻しきれないので、まっすぐっていうのは飛びづらくなっちゃうんですね。なのでそこはちゃんと戻せるスピードで体もクラブも振ってあげないと、ストレートボールっていうのは出なくなっちゃうので、気をつけていただきたいですね。あとはもちろんダウンスイングの時にどこをリードしてボールに打ちに行くかなんですけども、それはもちろん人それぞれなんですよ。その例えば左膝から食っていくのか、左腰からこうやって切るのか、腕だったりクラブだったりするのかは分かんないですけど、もちろんそれは自分の理想のインパクトの形のために動いてる
って僕は思ってます。それがそういう理由でないとインパクトのところでクラブが必ずボールに戻ってこれないので、インパクトのためにどこから動かすかなんですよ。飛ばすために腰を切るとかだったらインパクトのところでじゃあクラブはどうなっちゃうのってことにもなっちゃうので、まずは当たってからその次に飛距離だったりコントロールになってくるので、きっちりクラブがボールにヒットさせることがまず最優先になるんですよ。そうしたらクラブが遅れてたらなかなかヒットってうまくできないですよね。だからちゃんとクラブをヒットさせられるスピードだったり回転度合いを自分の動きとしてボールに伝えてあげて、そこからどうするか、まずはその自分のノーマルショットを打ってでもうちょっと飛距離が欲しいなって言ったら全体的なスピードを上げてボールに伝えてあげたら今よりも飛距離が少し例えば出る。あとはドローフェードもそうですけども、動きをそのノーマルの動きから多少いじってあげて球質を変えて打ってあげるっていうのが基本になるので、まずはボールに対してクラブをヒットしてあげられる腰の回転のスピードを加えて打ってあげることが大事になるので、それは練習場でいろいろスピードを腰の切るスピードですよね、それを変えて打っていただいた方がいいですね。意外とこんだけ早く切ったらダメなんだ、こんだけ遅く切っても平気なんだっていうのがいろいろ出てくると思うんですよ。それは自分の体とボールを打って動きに対してできそうなスピードが一番いいと思うので、何球かいろんなスピードをトライしてもらって決めていただいた方がいいと思いますね。じゃあ今回腰の切り方について動画を撮っていきました。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。